今回クリティジェネレーションズを踊ってくださいます平岡くんです。どうぞ。一人でそしたら4名様いるからです。僕がなんでヒロト君って言うんですけどこのショーケースブッキングしたかっていうとね、すごい僕自身ブレイクダンスやっぱ分かんないんですよ、正直何も分かんなくて。でも初めてバトル見て学生のバトルがねあったんですけど、それ見てて素直にめっちゃかっこいいなと思ったんで、それ何も分からない人にめっちゃかっこいいって言ったのすごいと思うんですよね。だからやっぱりイベント一発目ですし、確かな人ということで、ヒロト君クリティジェネレーションズに来ていただいたんですけども、ちょっとね、ハムさん的な感じにはなりそうにはないと思うんで、いやもうこれは真面目に言ってもらいましょう。でいきたいと思います。猫も持ってないですしね。はい。でも今のところ突っ込むとこゼロです。すごい優等生な感じで進行しやすそうやな。なんか質問のあれですよね。そうですね。一応人数4つほどあるんですけどもね。クリジェネって言ったら結構僕バトルのイメージがすごく強くて、本当にめっちゃ勝ち上がってはる人がいて、僕もよく YouTube で動画とか見たりするんですけど、そのダンスバトルに関してなんかどうやったら勝つかとかって答えはないと思うんですけど、どういうことを意識してやってるのかとか、どういうふうに練習したら勝てるようになってきたんだとかっていう話をね、ちょっとお伺いできればと思います。どうぞ。そしたらヒロト君お願いします。まず一つは何ですか？ダンスバトルですね。そうですね。なぜこんな勝てるようになったかといったらあれですけど、勝ち上がるために何を意識してるかとか、自分がバトルに対して何か思ってるところとかっていうのがあればちょっと。バトルに対して思ってること。そうですね。こういう場所ですけど、バトルに対して思ってることは素直にバトルはゲームなんで、ゲームに勝てたらいいかなっていう感じですね、ほんまに。なんで、だからその遊び方ですね、やっぱりバトルのどんだけ自分がそこで楽しく遊べるかですね。負けたらただ面白くないじゃないですか、どんなゲームでも。負けたら面白くないし、悔しいと思う時もあるし、だからそのテレビゲームも一緒やし、どんだけやり込むかで勝てるやつもあるし、作戦立てて勝つのもあるし、バトルってそういうゲームなんで、自分が一番楽しいやり方で気持ちよく勝っていける方法を自分なりに見つけれたら一番楽しいんじゃないかなと思いますね。なるほど。すごいシンプルやね。もっといろいろ思い込みとかまだあるんやろうけど、気負いすぎたら逆にっていうのもありますし、でもそれですごい結果残されてるので、やっぱりみんな参考にしていただければと思います。で、そうですね、ちょっと次の方に行きたいと思います。今日は兵庫県から来ていただいてるわけなんですけれども、兵庫県のブレイクダンスのシーン、現状とか、単純に盛り上がってるかどうかとか、あとはどこら辺で練習してるのかなっていうのね、すごい、今練習がすごい減ってきてるんですよ。やっぱダンスのマナー悪いとかで、ゴミをね散らかしたりとかして帰ってその場所使いにくくなったとかいろいろあるんですよ。実際そういうのが兵庫県でもあるのかどうかとか、そういうことをね、お話聞けたらと思います。そしたらちょっとしかも兵庫姫路なんですよ。なんでちょっと機会にちょっと話してもらおうかなと。はい、僕は地元が兵庫の姫路で、言ったら兵庫の一番、西側にいて、で、兵庫のブレイクダンスのシーンですか。シーンとしては、
その西から姫路と、加古川、明石、神戸で、尼崎、伊丹みたいな感じで5つぐらい、分かれてて、僕の中では。でそれぞれ、チームがあって、姫路やったら僕も地元でやってる K9 クルーとかでやってて、で明石とかやったら明石ブレイカーズとかいて、で神戸とかやったらチームっていうチームはないけど、神戸の学生の b ボーイがめっちゃ多くて、このコミュニティって大学生同士ですごいつながってるから、そういう塊があって、で尼崎は尼崎でエアリアルのしーちゃんさんとかが引っ張ってたりして、で伊丹はヒロトとか健吾とかもいたりして、でそれぞれスタイルが違くって、でなんつうの、面白いっちゃ面白い感じですかね、兵庫のブレイクダンスは。じゃあ結構その盛り上がってるよね、各正直大阪とかと比べると盛り上がってはないんですよ。そうなんだ。イベントも大阪と比べたら全然少ないし、なんちゅうかローカルシーンというか、地方って感じですけど、でも僕はすごいなんていうの、発展する可能性っていうのはあると思うから、これからは誰がやるかわかんないですけど、やったら絶対面白くなるっすね、今日は。そんな感じですかね。でもちょうど発展途上じゃないけど、良くなるも悪くなるも今次第ぐらいの、今ちょっと盛り上がってきてる感じの頑張りによるって感じですかね。誰がどうやっていくかってことですよね。で逆にその大阪と今その兵庫も聞いたけど、京都は逆に京都のシーンを見てどう思ってんのかなとふと、今だからその周平がダンスで京都を盛り上げていきたいみたいなことをやってるわけや、その京都っていうシーンを見てどうなのかなっていうのをちょっとふと聞きたくなる。僕は京都はボディカーニバルとかがいるイメージなんですけど、なんていうのかな、京都でやってるけど大阪でやってるイメージが強くってめっちゃもっと僕は京都でやればいいのにっていうのは思いますね。大阪イベントあるからそっち流れちゃうのはあれなんですけど、言ったら兵庫と同じ状況っていうか、でもそのボディカーとかいるし、やったら絶対盛り上がるとは思いますね。ただ京都のシーンどう思ってるかって言われたら、言ったら兵庫と同じ感じで、まだ大阪とかには及んでないかなみたいなイメージです、僕は。なるほど。あるんですけど、フリーステートジャムは、大体神戸シーンの、フリースタイルバトルなんですけど、神戸のダンサーの神戸の固定であるイベントが、神戸でバトルというのがあるんですけど、それはかなり一般いろんな層の人が来てレベル高いバトルだったりとかするので、それとまた別に僕らが売ってるやつはちょっと年齢制限してて18歳から24歳みたいな感じで、ちょっと若手の子らが大学生の子らで頑張ってる子らが、経験積める場所みたいな、まだちょっと気軽に出れる場所みたいなところを作って、定期的に時間があったらやるっていう感じでやってますね。だからまだそんなめっちゃでっかい規模でやってるんだけど、ほんまに地域密着ローカルで地道にやって、みんながそこでいろいろコミュニケーションをとって、それから生まれていけたらいいかなみたいな感じで、そういう簡単なコンセプトでやってる感じですね。なるほど。よかったらね、京都のみんなも遊びに行ったらと思います。次のジャッジが僕らのサークルの先輩なので、よかったら皆さん、フリースタイルバトルなんで遊びに行ったらどうでしょうか。次は3月15日。3月15日です。場所は兵庫の、このぐらいでわかります。神戸のジャックボットスタジオっていうジャックボット神戸っていうところですね。らしいんで、ホールでや
やってます。はい、よかったら皆さん参加していただければと思います。いや間違いない。そうですね。じゃあ最後にちょっと軽く、聞きたいのが、このニティジェネレーションとしての今後将来どういうふうに、進んでいきたいか、どういうふうなことを目的にするかということですかね。なんか簡単でいいので教えていただければと。今後ですか、はい、とりあえず僕らってそんなこれ目標ってやって動いてるわけじゃないんですよ。とりあえずなんかみんながこうそれぞれ違うことやってるし、それぞれ自分らの価値観あるんで、みんなでこう探りそろそろなんかやっとくかなみたいになったら動き始めるみたいなチームなんですよ。だからなんか例えばなんかボディでバーってずっとやるみたいな感じじゃないんで、なんかとりあえずいつの間にかなんか出てたやんとか、なんかこんなことし始めたやんっていう感じなんで、常にチェックしといてくれたら何かしら何ことやってるわってなってると思うんで、で具体的にこれっていうのは特にないですね。とりあえず見ててくださいって感じですね。なるほどね。そしたら今後交互期待ということで、みんな知ってる方も多分多いと思うんで、どこかしらに見ると思いますし、ね、よかったらブレイクダンスのシーンがクリジメによってすごいことになるかもしれないですし、これからに期待したいと思います。いやごめんなさいね。いやシンプルだね。結構そうですよね。総合してやっぱ考え方というか、もう踊りたいから踊るみたいな集まってると思います。いや注目していきたいですなと。はいはい、では、クリーンティージェネレーションズの4名でした。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、ちょっと